はい、おはようございます。ゆずチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は12月1日、もうすぐ7時ですね。ここは大川河口です。また引き釣りで頑張ります。今、大潮強すぎて、大潮じゃない、満潮すぎて、水位はまだ高めですね。結構潮が透けてるから厳しいんじゃなかろうか。まあそううまくいかないか。すげえいるほどだ。したんだこれ。あ、対岸にね、ほら。これで俺らまた対岸ついてってこう走っていく。さてさてさて。つけとくか。ちっちゃいのいるな。今速攻で逃げられたけど、2、30センチな。
これバシャバシいるのが結構可能性高いような気がするんだけどな。やべ、光ったな。くそ、やべ、引っかかった。当たった。ラッキー。最近この方法でよく取れるな。アリスがだいぶガビガビだな。